私はとても日本語が好きです。東京で勉強してから日本語をもっと勉強したくなりました。本気で勉強したいと思います。大学1年間でその時から先生がボランティアで日本語を作ると思いました。ですから私は好きで日本語の勉強を日本語のクラスは3人ないのが理解に一番難しいです。は子供との付けて面白いです。また、